視点移動の話、視点移動、移動時の視点移動ですね。どこを見ながら移動するべきなのか。で、この画面の中心というのがプレイヤーであるあなた自身の視線ですね。それを意識して動くことが大事です。まあ、あの扉にこれから進むとして、もちろん足元を見ながら移動したり、まあ左右はないと思いますけど、なんかやたら上すぎたり、そういう移動の仕方って、まあ現実の人間はしないと。もちろんあの扉の中央を据えてこういう風に移動していくですね。まあクリアリングとかの話は別の話なんで、ちょっと割愛するとして、まあ、階段に登るとして、階段登るときに、まあ、ありがちなのが階段の真ん中とか足元を見ながら登っていってしまう。これはダメですね。あなたの視線、まあ、階段の上に敵がいるかもしれないと仮定して、あなたの視線はこういうふうに上を見ながら移動すると思いますね。普通は。こういう場所で敵が待っている可能性があるので、階段の中腹を見ながら進むのは危険ですよ。ちゃんと上を見ながら、そろそろそろっと進むのがいいよと。そういう話です。で、まあ、開けた場所を歩くときも同じで、あの戦車の脇を通って移動したいと思ったときに、まあ、ちょっと下を向いちゃったり、戦車の中心の方を見ちゃったり、それってまあ、現実の人間の視線の動きじゃないですね。あそこに、行きたいとしたら、あそこを見なきゃいけないので、まあ、多少進行ルートはあっても、視線の動きっていうのは、あの辺になるはずですね。バトルフィールドの場合は、障害物から障害物で渡り歩く。で、敵が、この障害物の角に、いるかもしれない。そういう可能性があるので、あなたの視線は、ここを向きながら、進む。そうすると、わーって出てきた時にも対処できると。そういう話です。この、兵士のこの中心の視線が、現実なあなたの視線とリンクしている必要がある。そういう話でした。